か。さあ始まりましたよ皆さん。こんばんは、ヒッピーです。どうも、ヒッピー堂に来てくれてありがとう。そしてようこそヒッピー堂に、結構ね、あのチャットも見させてもらってて、今すでに今62人ですかね、来てくださってて、10時半からこう大好きなお店でこう今から生配信をさせてもらうんですけども、今から美味しい料理を食べながら、お酒も飲みながら、みんなのチャット、これどんな味とか、聞かせてもらいながら楽しく配信できたらいいなと思ってるんで、ヒッピーが今こんなこと始めたよとか SNS で、今ね、いろいろ報告してくれたら嬉しいですし、後で生電話で注文とかも受けちゃったりしようと思ってるんで、その心の準備お互いしながら一緒に楽しんでいきましょう。よろしくお願いします。本日ですね、来させてもらってるお店、なんと私、東京は吉祥寺に、来させてもらっておりまして、吉祥寺駅から徒歩5分の、吉祥寺わっかさんに来ております。あ、出てますね。うわ、この本気感やばない？これこんな感じね。はい、吉祥寺わっかさんに来ておりまして、ここで美味しい料理、食べさせてもらっております。昼はね、食堂されてて、で夜は鶏専門居酒屋っていう、鶏専門っていうのがめちゃめちゃ気になるでしょ。後でどんどん紐解いて、いきますんで、ぜひとも楽しんで。チャットね、あ、今音が、映像と音がずれてんのかな。はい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 、このズレも徐々に合わせていきながら、みんなとグルーブ合わしながら、やっていこうと思ってるんで、どうかな、合ってんのかな、なんか不思議な感じになってるっていうのがね。はい、いやいや、それはみんなで一緒にグルーブ合わせていきましょう。お口とお声が、口パクみたいな感じになってるみたいですけど、生放送音ズレが激しいぜとか、今ね、東京は吉祥寺の、わっかさんに来ておりまして、調整しながらやっております。でもその間ヒッピーが、あ、これ生配信始めたぜっていうのを SNS で、チェックしてくれながらですね、俺のツイッター、インスタ、フェイスブック、で今俺公式 LINE アカウントとか打って、みんなにお知らせして、その URL 見たら、俺間違った URL 送ってました皆さんなんで Twitter とかホームページの方をチェックしてくれたら、ヒッピーの絵ですね、見れるんで。まだちょっとずれてんのかな。なんかそんな一国堂みたいな技できるんじゃっていうコメントも入ってますけども、はい、ちゅうことでちょっと待ってくださいね、一回止めるんで、皆さんしばらく乾杯の状態で、乾杯の状態でお待ちいただき、また始めたいと思うんで少々お待ちくださいね。始まりました。はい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 、今ねチェックしてるんですけど、どうかな、どうかな、合ってる、声合ってるね。今、かわいい、痩せたとか、言ってくれてるチャットもありますけども、ひっこくど、西田咲さんこんばんは、コメント久しぶりに、あー咲ちゃんね、あ、奈良県からありがとうございます。みんなどっから見てくれてんの。はい、おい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 、そのスパチャもいただきながら、あきちゃん、夜勤、向かってて、この先見れないのが残念、なんかの足しになり、ありがとうね。どう、みんな合ってる声、お、合ってる、来ました、皆さんの息が合ってきたところで行きますか。もうすぐ100人に達するよ。あ、もうすぐ100人に達するところで、じゃあ始めますか、乾杯。
さあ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 、ご紹介くださいよ皆さん。このヒッピーの新たな新番組の門出を、始めたいと思います。またずっと99人、もう99人のまま行きますか。それじゃあ皆さん乾杯しましょう。乾杯。今日もお疲れ様です。ちょっと飲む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 、もう待ってた待ってた。うめー。それじゃあ行きますか。行きますよ。ヒッピーの新番組始めたいと思います。食べる生配信、届け高カロリースタート。イエイイエイオープニングついてた。オープニングがすごないっすか。ヒッピーの生配信のこの進化っぷりが、ただいま吉祥寺駅から5分、徒歩5分の、吉祥寺ワッカさんでですね、今この生配信を楽しませていただいているんですけども、さっきも昼は、食堂されてて、夜は鳥専門、鳥専門の居酒屋をされているということで、でガンガンチャットとか、でね質問くれたらいいんですよ。で俺料理食べながらお酒飲みながら、これどんな味なのとか聞いてくれたらいいんですけど、答えきれないこともあると思うんですよ。なぜならお店の人じゃないんで。ってことで、いろんな情報も補足してもらいながらやろうと思ってるんで、なんと、今から店長の藤田さんに、来てもらってやってもらいたいと思います。よろしくお願いします。店長の藤田です。よろしくお願いします。藤田さんのテロップも出てる。すごいですね。こう見ると名前めちゃめちゃかっこいいですね。 ありがとうございます。これ本名ですか。はい、一応僕男4人兄弟で、3番目でみんな何々しろって言ってました。あ、はい、じゃあ3なんです。じゃあ空、山、近い、海、違う、海でだいぶ近いです。だいぶ近い。はい、次長なんか。一番目は英雄の雄で雄です。雄。雄城。で二、はい、番目が大きいって書いて大城。大城。で僕で海城。海城。で四番目が、ちょっとやってていいですか。はい。どうです。土城。ちょっとごめんなさい。ごめんなさい。なんかもう土に帰っていくみたいなね。そう。また生まれてまた帰る場所みたいな。じゃあ国城、国城。いや、ちょっとね、でもね、海にちょっと近くて。川はないじゃないですか。川はないですね。海に近い。魚城。違うんですよね。まあね、ちょっと逆に離れましたね。じゃあ離れた。離れましたね。まあ。じゃあ正解、ちょっと待ってください。でももしかして誰かが当てに来てるかもしれない。あ、そうです。あ、でも名前素敵ですって来てますけどね。ありがとうございます。ありがとうございます。いやいや、じゃあちょっと答え聞こうか。ああ、じゃあ一番下の弟は太陽の夜陽四郎です。うわ、かっけえ。うちの親父が意味を込めたりとか、全員の中で、はいはい、雄大な海を太陽が照らしていけみたいな、それで陽四郎、大四郎、陽四郎、海四郎。めちゃめちゃかっこいい。じゃあもう本当第4章のなんかストーリーがもうなのかなって、はい、なんかでもちょっと後付けじゃないかなって一瞬思いましたけどね。なるほどね、なるほどね。そうですね。でもそんな、はい、海城さんに、はい、海城店長に、ここからいろいろ料理とかも出してもらいながら、はい、進めていきたいと思うんですけど、俺まだ何も食ってないんですよ。それはお腹空いてますよね。めちゃめちゃお腹空いてますし、いやいやいや、もうぜひぜひ今日お腹いっぱいになってください。はい、みんなもチャットも盛り上がってるところで、波城っていうね、はい、波城だったり陸城とかね、いいですね、はい、ありますけども、陽城でしたね。はい、はい、ちゅうことで、もういいっすか。もういきます。はい、行っちゃっていいっすか。はい、はい、ちゅうことで、まず1品目、はい、今日の1品目はですね、はい、酒のあて盛り合わせですね。はい、シャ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 。うおー、すごいすごいすごい。はい、いただきますよ。はい、はい、うわー、ありがとうございます。うわ、まさにこれじゃあ海系の。
そうですね、最初は結構僕海のものを使わせていただくことが多いんですけど、今日お料理の説明ちょっとさせてもらってもいいですか、ね、いいっすよ、はい、いいっすよ、いいっすよ。で、はい、まあ、手前に見える左側からっていうか画面左側からですね、千葉のカツオのハラミの部分ですね、脂が乗ってる、カツオのハラミだ、はい、めちゃめちゃジューシーなんですね、はい、脂乗って、真ん中がバイガイという貝の、バイガイ、はい、苦いですね、煮て、ちょっと冷やしたものですね、最後の黄色い部分がこれ卵焼きなんですけど、五目の具が入ってる、ちょっと甘めの卵焼きになります、はいはい、ちょ、これどれからいったらいいですか、どれからでもいいと思いますよ、うん、まあ、でもまあえて卵焼きでちょっと卵焼きからなんですか、俺なんかもうがっつりもうカツオのハラミから行くつもりだったんですけど、ちょっと甘みを、甘みからね、はい、じゃあこのまま行きますよ、はい、じゃあ五目が入っている卵焼きですね、そうです、じゃあいただきたいと思います、ここかな、すうんめ、すげえうまい、あ、そのままもいけるし、なんかお醤油とかも、まあお刺身はやっぱお醤油の方がいい、いやー、これ五目の卵焼きめちゃめちゃうまい、美味しいですね、うん、はい、だってこれなんかただ甘いとかじゃなくて、そうなんですね、もうほんと素材たちがもう甘さ生きたてる感じ、はい、具の味、ちょっとお野菜の具の味が結構すると思うんですかね、うん、あとこれお出汁ですか、そうですね、お出汁と、まあ、だし巻き風味とこれと具を入れて巻いたもの、おいおい、ちょっと待って、ちょ、会社のさん飲まなくていいんですか、いや、でもさっきからずるいなと思って、乾杯しましょう、乾杯しましょう、乾杯、いただきます、いただきます、その都度で乾杯してもね、皆さんね、で、チャットとかで、うん、あんしてとかありますけども、いや、いいじゃないですか、ちょっとね、バリ飲むやん、会社のさん、じゃあちょっともう2杯、2杯もらっていいですか、2杯ハイボール2杯、はい、ハイボール2杯ください、いや、うめえ、じゃあもうハラミいっていいですか、はい、俺もすごい気になってたんですよ、カツオのハラミさん、おなんか切り方が独特なんですかね、このちょっとこう、薄く切った方が美味しいっていう、僕、うんうんうん、あんまり厚切りっていうのが、はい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 、うん、身の長さがある分、厚く切っちゃうともっと食べにくくなっちゃうので、はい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 、この分薄く切ってます、なるほどっすね、薄く切ってて、はい、はい、じゃあ、いきます、いいっすよね、もうほんまにうまい、ハイボールでもちろんですけど、日本酒も、今僕らハイボール飲んでるんですけど、はい、でもお酒の種類めっちゃあるんですよね、もうメニューすごいですから、そうですね、うん、お酒の種類は結構豊富だと思います、もう日本酒から何やり焼酎やり、そうですね、なんかいろいろ地域のものとかね、千葉県のものだったり、はい、そうです、新潟のもの、福島のものだったり、ちなみに僕広島なんですよ、はい、広島のお酒とかあるんですか、今はちょっとお店にラインナップしてないんですけど、もう僕がすっごい美味しいなと思って広島の地酒がいる、お、なんすか、なんすか、広島にし広島かもしれなかった、知らないですよねこれは数年前に復活されたお酒なんです、へー、あ、そうなんですか、はい、酒米があって、うんうんうん、酒米が一旦作れなくなったんですけど、うんうん、研究してもう一回復活させて、それで作った日本酒が最高です、あ、でも広島のも生えてくることもあるし、でも各地域のがね、はい、あるんですね、だって後ろにだって大仙鳥ってあるんですけど、多分鳥取とかの、そうですね、ね、大仙鳥取です、はい、広島から近いところだったりするんで、はいはい、でもいろんなとこから見てくれてると思うんで、ほんまにこの吉祥寺駅の近くにあるワッカさん、ぜひ行って来てみてもらいたいですし、あとでね、俺ほんまにリアルタイムで電話で予約取ろうと思ってるんで、ぜひともね、その時マジで電話かけて来てほしいんですよ、はい、ぜひともね、待ってます、ハイボール来たところでバイガイ行っていいですか、あ、バイガイどうぞ、うん、これもずっと、あ、もう冷たくされてて、これそうです、そうです、うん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 、一度冷やした方が味が入って、あ、そうなんじゃ、そのつるむと、そうですね、あ、そうですか、丈夫ですね、ああ、大丈夫、大丈夫、大丈夫ですか、はい、画質綺麗めっちゃ、いただきますね、いやタイの旨味と出汁の旨味が出てくるんだ、
これすぐ飲み込んじゃダメっすね。そうですね。ね、すぐ飲み込んじゃダメだから。うわ、噛めば噛むほど。うわ、出汁すごいっすね。そこちょっとね、焼き上げて、ギュッて。じゃあこれも全部もう海士郎さんが作られてるんですか。そうです、はい。うわ、すげえ。ごめんなさいね。あ、全然。いや、これうめえ。バイガイって結構どこにもいるのか。いや、まあ、でも、うん、今日のは同じ地下なんですけどね。うん、今で揃えちゃってるんですけど。はいはいはい。珍しい回でもないんですけど、うんうん、今が時期ですね。じゃあ今時期のもんこうやって食べれて、なるべく季節感が良くないなって、うん、お酒に関してはそうなんですけど、いやほんまにこれじゃあ会社のさんったらこれなんで飲みます。いや難しい気もしますね。ねえ、だってハイボールでもいけるし日本酒でもいけちゃうから。でもこれのっけからだったらやっぱりシュワシュワ系でちょっとね、まあ、最初やっぱ流したいところではありますけど、流したいところでありますね。いやうまい、これどんどんいっちゃっていいのかな。、はあ、どんどんいっちゃおうかな、はい、まだあるんですね。じゃあ2品目お願いしていいですか。2品目とか言いながら、ラプミさんお願いします。うめぇ、卵焼きうまっ、はい、うん、はい、失礼いたします。続きまして、お、なんだこれはですね、なんだなんだこれは、あ、自家製ポテトサラ、はい、うん、自家製のポテサラになります。こちら溶かしていただきます。でも本当さっきから思うんですけど、あの一個一個なんか一品一品お安い感じね、このこいつでも結構お安かったですよね。まあ、ま、でもまあ、あ、でもまあなんですね。、はい、いやいやいや、すごいすごい、ポテサラでも今がっつり入ってますからね。そうですね、はい、お、来てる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 、来ました、はい。あれ なんかね、ポテサラなんかちょっと自分が知ってるポテサラとはなんか違うもんが乗っかってたりしますけどね。これが楽しいアクセント、楽しいアクセントになってる、はい、はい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 。でもこっからいろいろ料理作っていく中で、はい、コース的にはそのポテサラが来て、こっからどんどんそうですね、はい、こういうものが来たり、高カロリーの高が上がっていく感じになってくる。なるほどなるほど、はい、いつもじゃ あの会社のさんはどうされてるんですか。いつもというか、そのお料理とかは作られてるんですか。はい、もちろん。あ、なるほど。じゃああれだね、そろそろ。いや違う、もう感じました、もっと作ってみたいな感じで空気感じました、感じました、もう目力すごいっすね。早く厨房帰れみたいな。はよ料理作ってもらっていいですか。わかりました、じゃあ移動させていただきます。その目力に負けました。じゃあちょっと僕が作ってる間こう一点ということで、うん、うちのスタッフにちょっとこちらで。いや別に、はい、そのこう一点の方が来てほしいっていうわけじゃなかったんですよ。ただ早く作ってほしかったんです。わかりました。すぐ作ってきます。はい、で少々お待ちください。はい、すみません、失礼します。なんかちょっと寂しそうなんだよな。大丈夫です、早く行ってもらっていいですか。あ、じゃあじゃあ行きます。無理です、無理です、ごめんなさい。いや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 。ヒッピーの服の模様気になるとか、服の色と一緒、何かが一緒だったのかな。さあここでシールドが、うん、大丈夫ですか。ここからじゃあポテサラとともに、ちょっと自己紹介してもらってもよろしいですか。はい、はい、池田夏実です、よろしくお願いします。いやー、お願いします、なっちゃん。あ、なっちゃんって書いてある。しかも本名言ってくれたんですよ、武田夏実さん。あ、違います、池田です。あ、池田さん、あ、池田さんね。池田です、池田さん、めちゃめちゃなんか嬉しい、なっちゃんって書いてある。めちゃめちゃね、やばいでしょ。俺もさっきヒッピーって出てめちゃめちゃテンション上がってるんですよ。いや、初めてテロップに乗りました、すごい嬉しいです。そうそうそう。ね、この吉祥に来させてもらって、はい、夏実さんに今こうスタッフで来てもらって、はい、いや、よろしくお願いします。よろしくお願いします。今2品料理をねこう持ってきてくれたのが夏実さんですよね。私です、なっちゃんが、はい、はい、ありがとうございます。このポテサラ、はい、自家製ポテサラって言ってるんですけど、なんかこの、はい、どうなんですか、このなんか違うんですか。あ、自
かせっていうのが、そう、さっきここにいた店長のカイさんって私呼んでるんですけど、カイさんのお母様がもともと作ってたポテサラなんですけど、そのお母様を作った味を引き継いでカイさんが自分なりにアレンジしたものが今のポテサラです。なるほど。どっからどうアレンジしたか気になるんですよ。だってこの揚げ玉乗ってた揚げ玉が母さんから引き継いでるのか、カイ、はい、さんがこうアレンジしたのか、はい、でもなんか僕のそのちょっとデブ目線で言うと、カイさんは多分これ揚げ玉をアレンジしてる、はい、今聞こうかなそれはじゃあ定かではないってやつね、はい、でもなんか引き継いでくれてるんですね。あ、引き継いでくれてるというか引き継いだものなんだ。そうなんです、そうなんです。お家で食べるような、はい、じゃあなっちゃんもよく食べたりしますか？あ、もう私もたまに一緒に仕込んだりとかもしてるので、多分スタッフ全員ポテサラ作れると思います。あ、そうなんです。なんかじゃあ変わったなんか材料が入ってるとかあるんですか？変わった材料は特に入ってなくて、ハム と、ま、カニカマと人参が入ってた、はいはい、マヨネーズががっつり。マヨネーズがっつり、がっつり、最高じゃん。めちゃめちゃ最高。しかもカニカマってあんま入んないイメージありますけどね。私も作った時はカニカマ入るんだと思ったんですけど、美味しいですよ。あ、そうなんじゃ、はい、じゃあちょっと早速ぜひぜひ食べてください。あー、この揚げがね、崩れるますけど、いただきます。揚げが、めちゃめちゃうまい。あ、よかったです。めちゃめちゃうまいですね。ただ息吸いすぎて揚げが喉に先に入ってきて、うーん、あ、めちゃめちゃ合う。よかったです。本当にマヨネーズがっつりですね。いや、でもね、すげえクリーミーですよ。ありがとうございます。めちゃめちゃクリーミー。一口が大きい。あ、うん、あ、嬉しい。うん、でもこれマヨネーズがでつないでるって感じっていうより、お芋がめっちゃつながってる感じがするしね。ありがとうございます。お芋をちゃんとガシャガシャガシャって潰して、あったかいうちに全部やって、はい、すごいきめ細やかでクリーミーなポテサラですけど、すげえうめえ。ありがとうございます。うん、サラってね、ちゃんと米食いたくなるんですよ。あ、わかります。わかる？はい。すっげえ、そう、これいいわ。うわ、うんま、これほんまに好きなポテトだって。あ、嬉しい、ありがとうございます。あ、でも、こっからいろんな料理があると思うんですけど、はい、結構、どの料理が人気とかあるんですか？そうですね、やっぱ定番のこれから出てくる料理だったりとかも出ますし、あとちょっと見えないんですけど、黒板の方に日替わりのアラカルトが書いてあるんですけど、そこの料理も結構出たりして、その料理はその時によって変わるので、もう来てからのお楽しみになっちゃうんですけど。いや、そうなんじゃ、はい、じゃあちなみになっちゃんはこのメニューとかいろいろある中で結構覚えるの大変じゃなかったですか？あ、でも食べて覚えました。じゃあここ、はい、歴はどんくらいなんですか？ここ私1年ちょっとぐらいですね、まだ、はい、1年ちょっとです。もともとこっちの子で？あ、元々私宮城県出身なので、うん、宮城、はい、宮城県です、うんうん、あ、そうなんですね、はい、じゃあもう上京してこちらにちょっとバイトしながら、はいはい、あ、そうなんじゃ。なんか広島と宮城ってなんかよく似てるっていうね。あ、牡蠣とかもそうですよね。あ、そう、2位で1位で。いやいやいや、宮城の方がね、いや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 でも牡蠣のことはね、よく言うもんね。言う言う、はい、いや、でもちょっとね、ポテサラとかどういう風にみんながちょっとチャットで見てくれてるのかちょっと気になって、ちょっとあ、ね、カニカマ入れてんだとか、カニカマ意外と合うとかあるね、うん、そうなんですよ。ポテサラで蒸せるとか言われて違うのよ、揚げたのでね、ちょっと焦りすぎちゃったね。でもすごいクリーミーで美味しいよ。ありがとうございます、うん、食べたすぎて吸いすぎた、そう、そういうこと、そういう、うん、ポテサラでもせんなよな、コメントめっちゃいいけど。そう、揚げ玉、そうそう、揚げ玉、そう、天かすのこと。そう、天かすすげえ美味しいの、口の周りついてんだね。いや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 いいっすね。宮城美人って言われてますよ。
本当ですか、ありがとうございます。いや素で嬉しいです。いやいや嬉しいよ、俺も宮城美人とこうやって東京でこうお会いできてね。ありがとうございます。こうやって一緒に楽しくできてるのが嬉しくて。じゃあポテサラがあって、はい、まあ、次がどんどんあの料理が出てくるんですよね。そうですね。いやじゃあ今貝代さんが頑張ってます。でも今そのパチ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 いい音聞こえてるんですよ。何か上がっちゃってるのかなこれね。いやでも本当にね、僕はこれしながらもう飲食店の皆さんとどうにかこう、ね、僕はミュージシャンやってますけども、共に上がっていきたいなと思ってるんですよ。でもなかなかだって営業だって今できないじゃないですか。そうなんですよね、なんかいろいろ厳しい条件とかがあって、はいね、はい、で今ね緊急事態宣言も明けたっすけど、はい、もう一回マンボウみたいになって4月11日までまだ2人組までとか、はい、ね、90分までとか、はい、いろいろルールがある中で、でも、はい、じゃあここも輪っかさんも、ね、今は7時までお酒の提供みたいな感じの、はい、うん、でも大変な中で、でもこうやってちょっとでもなんかご縁があって、うん、輪っかさんに来るタイミングとかあったらもうね、ご縁紡げたらって思うんですよ。ということで皆さんぜひともチェックしながら、ヒッピーがこういう生配信してるよっていうのもね、SNS でみんなに広げてもらいながらね、チェックしてもらえたら嬉しいんですよね。あ、ちょっと待ってください、広島のイケメンと宮城美人なんで。イケメンイケメン。でもほんまにみんなの声、みんなに映らんぐらいの声でえって言ったよね。絶対言ったよ、ね、今。イケメンって誰のことやみたいな感じで。言ってないです。言ってないです。言ってないです。でもそんぐらいキャッチーなね、あのなっちゃんがいる輪っかさんね、こういう店員さんとの絡み、もう普通に俺アーカイブじゃないけど、この画像を見てるけど、普通に俺なっちゃんとイチャイチャしてる感じの生配信になってますけど、ちょっとせっかくねポテサラをちょっといただきながら、どうぞどうぞ召し上がってください。あ、それなっちゃんもね飲まないですか、大丈夫ですか。私実はお酒飲めないんですよ。そうなんじゃ、はい、うんうん、そうなんですよ、だから、うん、ここの輪っかのご飯って、うん、ご飯あの商品は、うん、ご飯にもすごく合うものが多くて、うん、私飲めないんですけど、うん、すごくここもういつもご飯代わりにガーって入ってきて、米も出してくれたりするの。あ、はい、いいね、あります、あります、うんうん、本当にご飯食べに来てくださってるお客様もいらっしゃいますし、私みたいに飲めない方も食べたりとかして、うんうんうん、だってなんかいろんなシチュエーションに合いそうなあのメニューとか見たらね、うんうん、たくさんあるし、このポテサラが本当に米にも合いそうだし、お酒にも合うけ、でカツオのハラミとかも最高だしね。ありがとうございます。いや最高です。もうカツオのハラミを入れながら、このいいトロトロの脂身いただきながら、ハイボールで流し込むとかね。乾杯だけじゃいいですか。あ、いいんですか、私も、やったー、何飲もうかな。乾杯だけ。じゃあ、カイさんの借りよう。カイさん、じゃあ、お疲れっす。お疲れ様です。お疲れ様です。うん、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 最高。あ、いいっす、飲めなかったね、大丈夫ですか。すみません。あ、うん、うんめぇ。いや、最高っすわ。まあ、なんか、あら、カイさん、カイさんめっちゃ踊ってるってことはね、お、めちゃめちゃボリューミーなやつ来ましたわ。すごい。さあ、ってことは続きましてなんすか、次の一品っすね。あ、来た、名物唐揚げ来た、やった。じゃあ、俺がなっちゃんと今楽しんでる間にカイさんがカイさんが揚げてくれてた。え、普段こういう風に出てくるんですか、唐揚げが。半こう切られた状態で。そうなんですね。あ、じゃあせっかくなんで、ちょっと名残惜しいですけど、はい。ありました。いいですか、なっちゃん。はい、またぜひ。またぜひともね、はい、宮城美人のなっちゃんとまた一緒に遊べますように。はい、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。うん、はいはいはい。あ、まだなっちゃんいてくれるってこと。あ、やった、ありがとうございます。ごめんなさい、ごめんなさい。ちょっとね、俺女の子の前で上がり症なんだよね。はい、まだでした。でもむしろ良かったです、はい、まだカイさん横にいない方が良かったです。はい、じゃあいいですか、唐揚げいただいても。どうぞどうぞ。でもいつもこの半分な感じで、もう
切り身がもうめちゃめちゃもうこの鶏肉汗かいちゃってる。うわいい、これはいい、汗出てます、いい油。いきます、いただきます。はい、ありがとうございます。あマジでうまいな、何も言えねえ、これマジでうまい、ありがとうございます。衣がすごい薄めなんですね。でそれがサクッとしててめちゃめちゃ味が、うん、うめえ、いやこのなんかすごい薄めについてる衣だったらなんか割と薄味系の、噛めば噛むほどしっかりくるんかなと思ったらもう入れた瞬間がっつり、うわすごいな、肉汁がどんどんねあの衣を溶かしていくんですよ。そしてハイボール、ハイボールでこの油を流してくれハイボールおかわりもらっていいですか。うめえなっちゃん大丈夫ですか、食べなくて大丈夫ですか。え、私もいただいていいですか。え、いいよいいよ、本当ですか。食べて食べて、うん、私唐揚げ大好きなんですよ。いや、こんなんめっちゃうまいな、美味しいんですよ。なんかもうそのメニューの名前に名物唐揚げってなってたから。そうなんです、そうなんです。あ、もうこれ推しなんだね。もう推しです、本当美味しいです。俺唐揚げめちゃめちゃ好きで。あ、そうなんですね。いろんなとこ食べるんですけど、はいはい、めちゃめちゃうまい。ありがとうございます。え、いいっす、え、大丈夫、うん、じゃあ1個だけいただいてもいいですか。食べんちゃう、食べんちゃう、うん、じゃあいただき、じゃあマスク外します、失礼します。うんめぇ、めちゃめちゃうまいよ。あ、レモンかけてって、うん、言ってください。いや、でもちょっと、うん、でもお手拭きさせてもらいながら。そうなんです、うん、あのお好みでマヨネーズかレモンで。いいっすね、はい、どっちが好きですか。私レモンかけた後残ってなかったらマヨネーズかけ、うん、どっちも、どっちもね、どっちもいっちゃいます。どっちもいけない、じゃあこっち側レモンかける。ありがとうございます。いや、うまいぜこれ。ありがとうございます。じゃあ次みんな腹減ってきたんで、いやこの時間ですからね。いやいや、これ、いや、やばい、時間さえあればどんどん食っちゃいますよ。マヨつけちゃっていいかな。マヨいきます。マヨつけてしまって、マヨのやつ、ヒッピーの中にイン。最高。いただきます。運命、この後皆さんの電話で生で予約取っていこうと思ってるんで、吉祥寺わっかさん最高です。いただきます。ごめんなさい、マヨレモンって言うと、うまい、すごいカリカリなんですよ。カリカリが伝わりますかね、うん、あ、ピンマイクがちょっと暴れちゃってますね。いや、これはいいね。ちょっとこれサクサク伝わるかな。ちょっと、うん、サクサクやっちゃって話大丈夫ですか。でもちょっとサクサクをちょっとね、 ASMR みたいな感じのやつ。何やっとんでかんだね。めちゃめちゃこれサクサク使ったっすか。いや、うまい、なっちゃん最高だね。うん、最高の店だ。ありがとうございます。なるほどなるほど。いいっすね。でも
いや、会社の店長は黙々と料理作ってくれてんだね。はい、うん、そうか、うん、じゃあよく出る料理としたら、はい、さっきなんておっしゃってたっけ。そうですね、よく出る料理が本当に唐揚げ。あ、唐揚げ、そうなんです、うん、実は唐揚げがよく出てて、うん、であとはもうちょっと見えないんですけど、うん、向こう側に黒板があって、あ、アラカルトって言ってたね。そうなんです、山にアラカルトが、はい、それが結構出ますね、うん、常連さんは結構そちら見て、あ、だってもうそうだよね、だって日替わり、常連さんだからこそ日替わりで頼むんだ。で、毎日それを楽しみにしてて。そうなんです。ってことはもう、そもそもがもうこの料理を楽しみに来てますな。そうなんです、うん、飲むのもそうなんですけども、うん、皆さん召し上がってくださってて、飲めない人でもこのランチとかでね、楽しみに来れるっていうのがあるんで、はい、じゃあ、ランチの時もいたりするんですか、なっちゃん。あ、はい、ランチの時も夜の通常営業の時も通しでいたりします。あ、そうなんだ、頑張るね、はい、マジで。ありがとうございます、ね、いや多分、ね、この配信見てる男性じゃ、あれ、これなっちゃんに会いに行こうかなって、多分もう何人かいると思うからね。ありがとうございます、はい、あれ、焼き鳥も見たいよって、鳥専門店だからね、焼き鳥もあるのかっていうのもあるけど、はい、うん、ちょっと待ってね、最初俺が唐揚げをこのマイクに近くで食った時に、もう鼻息ばっかが言ったみたいですね、これ本当に。最後とにかく鼻息だったみたいです。でもサクサクが伝わったみたいで、でも、あ、うん、あ、でも咀嚼音ね、でも咀嚼音テンテンテンってなってるから、いい風には伝わってないと思う。でもめちゃめちゃ美味しいから、めちゃめちゃ美味しい。どうしよう、マイナスに伝わってたらどうしよう、このわっかさんのご好意が。めっちゃ本当なんです、美味しいんです、マジで。あ、でも素敵なお店って言ってくれてる、うん、ありがとうございます。うんうんうん、いやー、いい音してやがる、誰かの音楽みたいだって、誰の音楽のこと言ってんのっていうね、チャットしながらで、ね、なんか随時質問とかあれば、でなっちゃいの質問があれば答えれる範囲で答えてくれると思います、はい、いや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 、電話ヒピさんじゃなくてなっちゃんの対応がいいっていう人。なんでですか、うん、で、まあ俺が、まずは俺電話出るんで、電話出た時点でチェンジだったら言ってください。なっちゃんにすぐ変わるんで、その時は。お前、でもその時こっちから切っちゃうの。マジで、いや、でもそれ以前にマジでかかるか問題あるから、本当にここまでめちゃめちゃすごい準備してもらって、かかるか問題あるんで、ここでかかんなかったらこの番組もう1回目で終わんじゃねえか問題ありますから、かといっていたずら電話も嫌だから、本当にね。いや、でもね、今ね、どんどんね、パリパリの音が近くなってきてるんですよ、今多分料理、多分揚げ物入れて上がってきてパチパチ聞こえるから、そろそろですね、そろそろ何かが上がってきてますね。何かが来ます。いや、嬉しいな。でも、なっちゃんってなんか恋の仕事かなんかしてるんですか。あ、実はやらせていただいてて、はい。ほんまに。はい。マジ。はい、そうです。全然そんなんじゃないんですけど。いや、そんなんや。いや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 。声なんか独特なんだ、ね。あ、本当ですか。うんうん。声優さん。を一応目指してて。マジで。はい。はい、声優の卵な。そうです、はい、ちょっとごめんね、普通になんか普通におっさんが若い子をシャットされてる感じがするんだほうな。そうなんです、それで上京してきました。それで宮城から。はい、はい、そうです。あ、そう、もう宮城はもういろいろ街あるけども、仙台とかそういうところなの。はい、私仙台市出身じゃないんですけど、うんうん、ほとんど福島寄りの場所から引っ越してきました。はい、いや、いいな、声優の卵さん。いや、声がすごい素敵やなって思ってたから。ありがとうございます。そうですか、はい、見抜いちゃいました。いや、でもね、ここで、ね、バイトをしながら
夢叶えてくださいね。ありがとうございます、はい、頑張ります、はい、特にじゃあ僕のチャンネルが大きくなった時になんかナレーションしてくれるなりこう。はいやでもまだ小さいメディアです、小さいメディアですよ本当に。いやでもこうやって出会えるのがめちゃめちゃおもろいですね、はい、すごい声可愛いと思いましたって原ちゃんからチャット来てますけどはい、スーパークリエイターの方がいます、はい、その方からお声いただいてるんで、もしかしたらいいことあるかもしれないですよ。滑舌いいよねとか素敵な声とか言ってるよ。本当ですか、おうおうおう、ありがとうございます。いやそうなんじゃ、指名ありの居酒屋さんですか完全も指名されようとされてるよ、はい、指名とかなくて、ね、タイミングさえあればなっちゃんがいるときにお店に来ることもあったりするんで、うん、いや指名制じゃない、もう男性陣の反応がもうこれ指名とかじゃないからなっちゃんはもういてくれるから、うん、あでも嬉しい、ヒッピーの顔見たら美味しいの伝わってるよとかね、うん、いやいいっすいいっす、あ嬉しいっすね、こうみんながやってくれながら、今予約電話したらなっちゃん対応してくれるはずとかでもここにもう電話ありますからね、ちゃんとほんまに後で電話の時間設けるんで、これ本当に僕の顔がでかくて受話器がめちゃめちゃちっちゃく感じますので、はい、ちゃんと、はい、電話出ますんで後ほどね、はい、よろしくお願いします。お、来ましたか、来ましたか、あどうやら上がった感じですね、お待ちどおさまでした、はい、ありがとうございます、会長さん、はい、うん、はい、さあ来ました、何来た、日替わりのアラカルトのシリーズ、そうですそうです、でそしてたまたま大粒のカキフライ、はい、やったこれね、これね、めちゃめちゃどっちのって話になりますかね、もうどっちだって今宮城出身で牡蠣の話ありましたもんね、はい、1位2位みたいなくだりましたもんねどっちのみたいになりますから、海志郎さん、じゃあちょっとここでね、はい、じゃあまた交代ということで、はい、四つ目さん、いやもう愛しちゃったのかもしれない、どっちのかってことですよね、そうっすね、なっちゃんと控えにもしかして宮城県出身のカキさんが来たかもしれない、でも宮城県だとしても広島だとしても全然もうカキはカキで俺もめちゃめちゃ愛してますから、どっちのも美味しいですから、はい、いやカキフライもかなりでかいっすね、あいやもういやだってフライがでかいもんだってすげえでかいから、わ嬉しい、ぜひぜひ、うん、いただきたいと思います、はい、どうぞ、うわすごい、タルタルもすげえたっぷりっすね、そうなんですよ、見えないぐらいじゃないか隠れてるからねそうですね、はい、布団みたいな感じですいやすごい、いやこうやったら見えるね、俺の服で見えなかったさっきから、はい、いただきますはい、めっちゃふわふわっすね、めっちゃふわふわっすね、これタルタル作ってるっすね、もちろんです、うんまっ、うんまっ、なんじゃろこのなんかタルタルプラスワンの食感がある、これあーよくわかりますね、なんすかこれ、これは刻んだたくあん、うーんうまっ、ザクザクいける、ザクザク食感、あのね、はい、フライのサクサクプラスザクザクがあってこれがタルタルの中にいるんですね、これうまっ、ありがとうございます、これタルタル、これ別売りでいきますよいやマジでマジでマジですげえうまい、これ万能なんです、あーもう間違いないですね、ちょっと見ながら飲みますね、気持ち悪いですよ飲む俺見て、俺をつまみにしたんですか、いやもう美味しいもの食べてる人を見て
こういうことですよ。なるほどね。これ俺めちゃめちゃ失礼なこと言ったっすね。いやいや大丈夫大丈夫急に海志郎さんだって冷たくなるわ、ね、そうですね。いやいやそんなことめちゃめちゃ塩対応で、ね、全然塩じゃない塩じゃない、めちゃめちゃ楽しいっすよ。すげえ楽しい。いやすごい、カキフライどうすか、みんなすごいうまそうじゃないですか。この時間にタルタルはやばいしとか、美味しさ伝わるとか、ね、うん、いやすごい、サラダパンみたいな感じ。なんだ、サラダパンってたくあん入ってるのかな、ね、うんうんうん、たくあん入ってんの、これはやばいね。そうめちゃめちゃ熱かった、この熱々と。でもこのねタルタルがね、ちょうど、ね、冷たいタルタルが少し冷やしてくれて、うん、そう俺ねこのすごい好きなのが、なこのカキフライの中身めちゃめちゃジューシーじゃないですか。このジューシーなこのカキフライ汁がタルタルソースを溶かしていくのが、もうあの混じっていく感じが、ね、そうでスープになって、あー飲み込むのかなって、こう噛み寄ったらこうザクザクいくみたいな。いやいやいや間違いない、間違いないですね。聞いてて僕も今食べたくなりましたこれはうまい。でもタルタルだけですか、このザクザクって。玉ねぎも入ってます。玉ねぎよりもでもたくあん強めに入れてるんです。うまっ。いいですね。もうさっきすごいですね、もうザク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 の音が。え、みんなも聞こえてる、このザクザク。おそらく聞こえてるんじゃない。無言だったじゃないですかいやいや、日替わりなのがもう本当に尊いですね。そうですね、まあ、うん、今の時期は大体これをっていうことなんですけど、うん、まあ、必ずしもなくて、うん、例えば他はどういうのが出てるんですか。そうですね、うん、もうあのアラカルトの中から選ばせていただくこともあるので、うん、まあ、例えばからエビチリになったりする場合もあります。はい、いやもうね、料理がもうすごい上手っていうか、美味しいのがもうめちゃめちゃ伝わるんで、うん、ありがとうございます。その海志郎さんが作るエビチリがどんなんなのかっていうのがすごい楽しみですね。エビブリンでしたし、ブリンブリンのやつ、ブリンブリンのやつ跳ねてるみたいな、はい、もうピチピチしちゃってる、そんな感じ。うわエビプリや、いやすごい。みじん、らっきょう刻むと美味しいですよっていうこのアドバイスもいただいちゃったり。よくご存知で、うんうん、その通りですね、うん、らっきょうだからたくあんもね、いやー素晴らしい、すーげー美味しいっすね。うん、ピッピーさんのチャンネルご覧になってる方はやっぱり食べ物に深い方だが多いような気がしますね。コメントを、ね、このコメント見る拝見させていただくとさすがです。好きな方が多いんですかね。いやー嬉しいな。どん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 出してもらおうと思ってるんで、気になる質問とかあったらね、こんな味だよとか答えれると思うんで、こんな食感だよとか言えると思うんで、ぜひとも。で、海志郎さんに対する、質問とかね、なんでこんなムキムキなんですかとか質問は気になりません本当に全然です。いや絶対この胸板とかもうただもんじゃないそうただもんじゃないじゃないですか、もう本当に。もうね、うん、お会いするのがもう楽しみすぎちゃって、うんうんうん、筋トレバチバチにやってきた仕上げてきてる。張った状態でお会いしないと失礼だなと思っていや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 、僕はマッスルチケットって言ってるんですよ。あ、そういえそんなこと、そういう言葉初めて聞いた。いや 我々の中では割と当たり前のことそう張った状態で会う。いやでもいい、なんか美味しい料理と美味しい酒って、はい、会話弾ませますね。そうですね、もう本当それを、いやいや僕らがやりたいことなので、うんうん、そこだけはしっかりやるぞっていう。じゃあ本当にそういうこういう会話がつまみになってね。そうですそうです間違いないです。もうめこのね、海志郎さんのこのマスク越しのこの 目力がね優しいのよ、すごい、はい、目力が優しい、はい、もう目が優しいのよ。あ、もうどんどん、あ、できてるんですね。あ、さあ、ちょっと揚げ物、あったかいの続いたじゃないですか。はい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 、はい、うちが今力を入れている、うん、この鶏以外のちょっと名物があるんで、うん、それをぜひ食べてください。鶏、あ、でもよう考えたら今鶏、唐揚げしか食ってないんですよ。そうですそうなんですよ、それに差もあらずだと、うんうん、でもいろんなものがあるってことですもんね。そうですそうですそうです、うんうん、次はですね、うん、肉刺しに来た肉刺しをちょっとご用意したので、夏美さんお願いします。なっちゃんちょっと違うけど
コーンがなんかポーンってなってたはい、いやね、なっちゃんもっと見切れないと思うのに手だけしか映らなかったから、ありがとうございます。帽子かどりはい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 、うわすごいよ、うわなんすか、ちょ待って、これカメラに映っちゃいけないやつじゃないですかこれ。これは戦士の三種盛りですね、戦士、まあ、お任せなので、まあ、今日はこのラインナップで形でやらせていただきます、うんうん、いやこれいいんすかこれ、生、あ火通っちゃってるこれ、えこれがですね、うん、生のように見えるんですけど、うん、低温調理でじっくり加熱してこのように仕上げたんですね。よかった、合法なんですね。はい、合法ですもちろん合法です。よかった、よかった。じゃあこれ、うわでも3種類？そうですね、3種類用意しました。 どれがどれなんですか？こちらからですね、牛もも肉の低温調理した、うん、たたきですね。はいはい、たたきがあって、はい、うん、この真ん中のちょっと白っぽいものですね、うん、こちらがあの地鶏 の, その大山鶏のレバーを血抜きするんですよ、うん、はい、血抜き処理をしたものを、うん、これまた低温調理に、うん、でこちらが牛タンなんですけど、牛タン、牛タンのちょっといい部分ですね、うん、あの根元の方に近い部分を、うん、この10、これは確か13時間ぐらい低温調理かけたもの、はい、これはうまそうだぞ、これはこれもですね。でこちらがですね、つけだれ3種類になるんですけど、うんうんうん、色の割と色のね、はい、濃いお醤油が映ってると思うんですけど、こちらがね、あの九州の甘醤油になってます、うん、真ん中のがごま油とお塩、うんうん、こちらが通常のお塩、お醤油ですね、はいはい、もうお好みな感じですか。そうですね、これはこれっていうのは絶対ありますよね。僕はやっぱり、うん、あえて甘いのでちょっと牛ももなんかはわさびと、わさびと甘い醤油で、はい、そうですね、うわやっぱね大人っすよね、この牛をわさびと醤油で食うっていうのは。甘醤油っていうのがもうどんくしゃにハマるんで、うん、あそうですか、ちょいただきますね、はい、わさびをちょっと挟ませていただいて、いただきます。うまい、口に入れた瞬間の素晴らしい、うまいな、肉の味がしっかりもう肉食ってるって感じします。うん、そうですね、もも肉なんで肉質が強いと思うんですね、食ってる感じ、それから柔らかいですね。そうですね、柔らかいけど歯応えがあって、ね、あ、そうなんだ、うわ、うまいよこれ。あ、九州の甘い醤油いいよねってお話しされて、じゃあ次、俺肝いっちゃっていいのかな。うん、肝が、あ、肝やっぱそうです、ごま油、はい、ごま油と塩ですね。もうね、もう見た感じ、もうプリップリっすから、はい、全然全然、ちょっと一回これ、うわプリプリ、いただきます、はいはいはい、うわあ、うまいよこれ、もううま角ですもんこれ、うまいの角でプリプリしてるから、いただきます。あ、すごい、ほんまにもうちょい口の中に折ってやって思うんですけど、ね、チュルチュルもう入っていくから溶けちゃうと思います。あ、うわ、これ食べられた方は加熱したっていうの多分思わない、言われなかったら多分生なんじゃないかなっていうぐらい食感自然だと思う。すごいすごいな、なんかすごいクリーム感あるんですよ、はい、クリーム、クリーム、うん、めー、決まっちゃってますこ、幸せっすねこれ、よだれ出てますよ、ここで
っぱ慣れないっす、その自分が飲んでる感じでこう見られながら飲まれるっていう、ぶっちゃけ初めてやってますもん、こう。いや初めてうめえ、ちょみんなすげえうまいよ、うん、めちゃめちゃ幸せそう、なんか一口残しておいてとか本当ですよね、もう本当に一緒に食べてくださるんですよ、ね、俺寄り目になってたんですね、え全然分かんなかった、まあ、すごい、これあとタンですね、はい、牛タンです、うわ俺タンバリ好きなんですよ、おじゃタンはこのもう一個のタレですね、普通のお醤油でも、はい、普通のお醤油でもいいし、こっちがそうですね、ごま油よりはやっぱり普通の醤油か、うん、僕はね食べるときいつも普通の醤油です、こっちの、はい、普通の一番いいそうですね、醤油だ、はい、いただきます、んーやばやば、すごい、もうこのやっぱ13時間かけることによってしっとり柔らかくなってますね、このしっとり柔らかいのがもうもちもちになってるから、もう歯にめちゃめちゃまとわりつくぐらい、もう吸い付いてくるぐらいのもっちり感が、パンってこんなもっちりするんですね、これはもう時間かけないと、でパン独特の食感が残っててね、そうですね、これがね俺めちゃめちゃ好きなんですよ、このパンの食感がコシコシコッとしたこのね、この食べ、うん、噛む楽しさっていうか、うめえ、すっきり食えちゃうこれ、これまあもっとどんどんあるんですね、これあバンバン食べてください、じゃあバンバンいただきます、ごめんなさいね俺ばっか食べて、いやいいです、どんどん食べてください、あー美味しい、うーん、これでやっぱりまたお酒の種類が増えるというか、ちょっとこれ変えてみようかな、うんうん、レバーだったらこれじゃないか、そうやって飲み方、肉ごとに、ね、肉ごとに変える方がいます、お客さんいらっしゃいます、うん、うわいいな、その楽しみ方ありますね、ですね、いやでも本当にもう好きな酒当てちゃってってことですね、そうですそうですそうです、本当に自由なんだよ、酒と思ったら自由なんだよ、こうしなきゃいけないとかじゃないです、はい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 、そうやっていただきながら一択でハイボールもらっていいですか、すいません飲みますね、すげーうまいっすわでも何気にこう、はい、あのまあ、フライとかもそうなんですけど、はい、意外にこうヘルシーなんですよね、そうですね、あの、まあ、そのこういうお肉ものとか、はい、でまあまあハイボールも実際もう自分が飲んでるのもそうですけど、はい、すごい美味しいな、まあ、揚げ物一つにとってもですね、油とか、うん、あの結構こだわったりとかしてるんで、うちは大豆の油を、はいはいはい、チラシの油っていうのがあるんですけど、うん、普通の油よりもだいぶ下がってて、コレステロールが非常に入ってたんで、俺さっきのポテサラのあのクリーミー感めっちゃやばいんですよ、だってあの家自家製って言ってるんですけど、はいはい、ね、代々するお家の味を継いでるって言ってたら、はい、あんなクリーミーなんですか、お家の、うちのはクリーミーでしたね、うんうん、やっぱりカニカマが入ることでまろやかになったんですけど、マヨネーズの割合とか、あ、マヨネーズ、はい、うん、割合結構大事なんです、へぇ、そうなんだ、瞬殺でなくなったっすね、うん、瞬殺でなくなって、でもちょっと俺これ後でゆっくり食べながら、はい、でもまだ、まだあるんですね、まだあります、わーわーわー、あ、ありがとうございます、はい、いや、なっちゃん来るたびに手振ってくれるんですよ、あ、フラナッキーフラナッキーありがとうございます、なっちゃん、本当に、はい、いやー美味しいです、酔った姿見れるかなとか、ほんまに酔っ払いそうですよ、めちゃめちゃ進むから、はい、じゃあなんか、まだあるってことで、はい、はい、何の、ですね、うんうん、次がもうメインイベントというか、お、メインイベント、はい、何何何、うちのですね、なんか主力の、はい、鶏のすき焼きなんです、あ、来た、これがいいんですね、うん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 、でも準備お願いします、うわすごいすごい、お任せ取り付き、はい、そうですね、お任せ3種盛りで、まだここでこのボリューム来るんすね、だって高カロリーじゃないですか幸せカロリーね、俺思ったんですよ、でも鶏専門居酒屋っつって、はい、あの焼き鳥とかではないですね、そうですね、うん、このまあ、今は鶏すき焼きですけど、うんうん、鶏焼きというその文化があるんですけど、うん、はい、鉄鍋だ、そう、こっち鉄鍋ですね、うんうんうん、よいしょ、うん、
ともう一個ね、あの名物があるんですけど、鳥焼きと言いまして、焼き鳥ではなく、はいはい、三重県 の、うん、その家庭的な焼肉っていうのが鳥なんですよ、はいはいはい、鳥焼肉、うん、これをちょっとヒントにいただいて、うん、東京でちょっとこういうのできたりなみたいな、あ、ね、鳥焼きっていうジャンルの料理たちがあって、ちょっとすごいな、いろんな鳥の、地鶏ですね、地鶏、地鶏の卵ですね、地鶏の卵が来て、はい、でこの今からすきが、はい、はい、好きですね、今から火がつかれる、はい、じゃあ着火されるんですか、点火しちゃいますね、合わせてもらいます、具材は至ってシンプルなんですけどね、はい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 、そう、みんな、え、鶏のすき焼きなのってこう、あ、やっぱ意外、なるほど、でも確かに俺鶏のすき焼き食ったことないかも、おまかせとり、はい、三種盛り、親子食い、調べてみよう、お、親子食いか、うん、卵つけて食うから、うん、焼き鳥ではなく強調、うん、夏美さん、菜箸ちょうだい、うん、あと取り分けるやつ、大豆の油ってあるんですねとかね、ああそうなんですよ、あるんですよ、うんうんうん、あまり小売りでは売ってないかもしれないですね、うん、いやーそうですか、もう今ねこの吉祥寺駅から徒歩5分の吉祥寺わっかさんに来させてもらって、はい、生配信させてもらっても今もう5品ぐらい食べさせてもらって今6品目の鳥すき、だいぶボリュームありましたけどね、今までそうですね、ほんまにだいぶボリュームあって、はい、いや、いい感じですね、はい、ありがとうございます、なんか割り下はどんな塩梅ですか、割り下はどんな塩梅、塩梅って塩梅ってそうですね、塩梅ですね、うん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 、割り下は少し甘めかもしれないんですけど、うんうんうん、お酒の割合が結構うん、高く入ってますね、はいはい、はい、そうなんですね、そうですね、純米入れて作ってるので、はいはい、あ、お酒をね、そうですね、お酒の自然な風味、うん、やっぱり、はいはい、調理酒を入れてしまうと、うん、塩味とかいろんな味が入っちゃうので、うん、これもピチッと純米酒を入れさせていただいてます、なるほど、あ、今ちょっとニュージーランドの方から、はい、ニュージーランドから、はい、ニュージーランドからスパチャいただきました、ありがとうございます、はい、いただきました、ニュージーランドは今2時半を超えてるみたいなんで寝ますっていうことです、寝る前にこんな美味しい生配信失礼しました、本当に、はい、ありがとうございます、ニュージーランドのわがままボディから広島のわがままボディのヒペ、あ、そうなんだ、コッパ行司さん俺みたいな体験されてるんですね、はい、みんなからナイススパですって言ってますけども、はい、いや、さくらんぼもちさんにリンパパに当時さんありがとうございます、たまちゃんもね、ありがとうございます、皆さんおやすみなさいと、はい、来てます、はい、これアーカイブも残したらね、残しちゃおうと思ってるんで、はい、よかったらチェックしてくださいね、はい、すごい、このチャットの中でもみんな仲良くなっちゃってるから、あ、はい、いいことですね、本当に平和、まあ、すごい、あっという間にもう火が通ってできちゃうんですね、そうですね、うん、いやー美味しそうだと言いながら俺はもう来てる料理を楽しみながら、はい、ちょっと作ってますので、はい、ありがとうございます、でこうやって鍋囲いながらね、みんなで作りながら、そうなんですよ、うん、鍋つつくっていうのは本当にいい文化ですよね、うん、うん、でもこの後本当に予約の電話取ろうと思ってるけど時間帯遅いけど、皆さん本当に電話かけてくださいよ、うん、肉刺しうめえ、うん、ありがとうございます、はい、でも鶏でもすぐ火通ってる感じしますね、なんかね、そうですね、うん、まあ、うん、例えばレバーなんかはもうこれぐらいでも全然いけちゃう、うん、な、半生、うわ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 、うまそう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 、卵じゃ混ぜていただいていいですか、卵混ぜて、はいはいはい、うわ、レバー絶対うまいじゃないですか、ちょ、半生系のやつですね、はい、プリプリの状態、はいはいはい、あすごいな、俺初めてかも、レバーをこうやって卵につけていただき、うおほほほほ、つやつやなんすけど、つやつやなんすけど、めっちゃうん、ね、いいんですよ、
プリンですよ。これすっごいうまっ。チリバ持ってください。なんか足踏みしてるだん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 いやすげーうまい。ちょっとねちょみんな取り付き食ってうわこれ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 お肉全部いいですね。はい、もうレバーは本当それが信じます。大丈夫かなみんな、俺のアップで食欲なくしてないかな。むしろ増してると思いますよ。すげえアップなんですよ。すごいアップですね。本当ですね。すげえアップなんですよ。待って、このアップの状態で、あ、このアップの状態でもう一回、もう一回、その鳥もいい、鳥もいい、桃行きます、桃行きたい、桃行きたい、桃行きたい、いいんすか、いいんすか、桃行きますよ。はい、どうぞ。桃行きますね。うわー、はい、うまっ、甘っ、甘え、味がしっかり、もうね、もう肉のポテンシャルがもう高い、肉のに味しっかりしてるのと、このね、割り下とこの卵の甘さが、甘い甘い甘いで来てるけど、全然やらなくない、大丈夫アップ大丈夫です、だいぶアップでしたね今ね。だいぶもういじってきてるから多分。いじってきてる。だいぶいじってきてるんで、もう本当にうまっ。レバー好きだなとかね、思わず口が開いちゃうとか。みんな楽しんでもらってます？チャット読んでますからね本当に。コウジ君とかアッシュさんとかサミちゃんとかスマイルちゃんとかね。いやうまい。そう、ライス合うね。さっきなっちゃんも言ってたけど、ライスが合うんですよっていう。ごめん、合います。うん、お酒飲めなくてもいけちゃうんですよっていう。ランチね、ランチとかも美味しいんだろうな。ランチはこれを一人前にした定食をやってます。マジで、はい、鶏鍋定食やってます。はいはい、ランチの役も取ってるんでねランチの役も取ってるんで。うマジで、食べログさん見ていただくと、鶏すき鍋食べた方のなんか、感想が載ってると思うので、ぜひご覧になっていただければと思います。やべえな。いやもう感想見てもらわなくても、僕の感想見てもらったらいいんですよ、もう本当に本当に。こばあ、いやいやすごいな。これ胸肉いきますか。胸、はい、胸肉と、あとはお野菜あたりもね、一緒に行っちゃう。一緒に行っちゃったらいいと思うんですよね。動きなんかもうザクザクいけるんで。いやでも本当にヘルシーですね、このやっぱ、だってもうね、胸肉のキノコ類って、ね、はい、もう食い続けても痩せちゃうやつじゃないですか。そのいや、痩せることはないと思う。いや、ね、痩せる痩せる、これ野菜と野菜とキノコと胸肉って食い続けたら痩せますから。ずっと痩せるかもしれないですけどね、まあ、俺が言ったら絶対努力ないですけどね。え、すげえぜ、ちょ待って、あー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 、ちょ、いきます。あらー、海さん行っていいですか。どうぞ。結構な塊ですあっこい。そうですよね、ちょっと量が多すぎたと思うんですけど。海さんうまいわ。美味しいですか。 ありがとうございます。タメ語になるわ、ほんまそれは。いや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 、うまいわ。いやすごいっすね。そうなんですけど、
なんかね、どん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 想像を超えられて、こっちワクワクして楽しいんですよ。本当ですか。うん、もう鶏すき鍋はもう一年中食べれますんで、うん、あ、本当に、はい、夏でもいいですし、冬でも、まあやっぱり冬の方がね、お客さん喜ばれますけど、うん、やっぱ夏なんかこれには山椒の粉をパッと振って、ピリッとさせて、夏向きの鶏すきなんかもすごく美味しいです。すごいわ。あ、黄身が濃いねって。あ、よく見てくださってますね。これ自撮りの卵だったりするから、はい、よく見てるねみんなね。大丈夫、腹減ってない？一緒に食っちゃうよ本当にね。いやこれカイさんすごいな。あのでもこれこの鶏食ってて思うんですけど、めちゃめちゃ新鮮な感じですよ、ね。はい、はい、そうです。もう基本朝締めっていう。うわお。ジャケか。でうちはその鶏専門のお肉屋さんと契約してるんですよ、うん、あ、なるほどね。鶏専門のとこで、そうです。で朝締めされた本当に新鮮なやつだから、あんなトロトロでちょっとね、半生ぐらいでもいけちゃうっていうとこなんだね、はいはい、いや美味しい。いやみんなちょっと眠くなっちゃってんのこれ。うん、いや美味しいぞこれ。あ、山椒入れたら最高だよってね。さあじゃあ次行きますか。はい、はい、さあこれはもう鶏すきいただいちゃって、お酒もいただいちゃってね、ええ、ああちょっと次の感じちょっと読みますね僕ね。はい、ね、その方が間違いないですよね。はい、もう気持ちよくなっちゃってるんでね、え、うん、あーなるほどなるほど。じゃあ今のでこう一段落。そうですね、はい、全6品全6品俺もう食い切れないぐらいの料理っすけど、え、ちなみにこれがすごい、これがもしかして今回僕の食べる生配信、はい、届け高カロリー初回放送ということで、はい、そうです。今の並びが、はい、なんとコースになっちゃうってことで。そうなんですよ。マジか、はい、今の一連の流れがコースになって。そうです。え、ちょ、このヒッピー堂で見てくれてる番組見てくれてる方特別ということで。そうです。え、ちなみにどんくらいお得になってるとかあるんですか。いや、もうこれ単品ずつで頼んでいただくと、うん、合計5115円になるんですね、うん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 、でも今回はこの記念すべき高カロリー第1回配信で輪っかを選んでいただいてご縁いただいたということで、特別に、本当に特別にしてくれるんですか。マジ特別。5000円何部でしたもんね。5115円です。まあ4000ぐらいになってくれるかな、うん、おお、はい、はいはいはい、1000円なわけないね。さすがにね。さすがに分けれてね。それも調子乗ってますわ。いや、大丈夫。しかも今から言うのが高く感じちゃうって言っちゃう。いや、そんなことないと思いますよ。そんなことないですよね。そうですね。5000何本っすもんね。5000何本っす。何本にしてくれるんですか。じゃあ何本にしてくれるんですか。じゃあそれは今回本当特別に、うんうん、お一人様、うん、3300円です。おーい、おい、もうこれなっちゃうんじゃないですか、この後。ねえ、楽しみですね。ねえ、4000台だったら電話鳴らせねえぜって言っていたが、今、多分もう今、受話器持ってるし。受話器じゃない、受話器じゃないな、携帯持ってる。急に古くなってます。そうそう、携帯持ってる。生活様式。携帯持ってる。うん、いや、え、店長男らしいって来てます。ありがとうございます。テレフォンショッピングですかみたいな。ありがとうございます。ありがとうございます。こんな楽しい感じでね。でさあこの後ね、電話鳴ったらいいんですけど、すごいよ。カイさん太っ腹って安すぎるとか。ああ、うん、よかったですよ。1000円でどうしようかと。よかった。俺1000円って言った後の3300円だから。いやでもこれね、多分ほんま味の説得力が出てるってことですから。ありがとうございます。ね、本当に出てるから。で、コースがこの料理を3300円でいただけて、はい、あとはお酒を当てながら楽しめるってことですね。そうです。あ、で、本当にコース料理うちやってなかったので、うん、今回これで作らせていただいたんです。ほんまに何コースかあるわけじゃなくて、うんうん、もう本当にこれが最初です。
やばい。ってことは本当にこの高カロリーコースが初めて、はい、そうですね。じゃあ皆さん聞きましたか、初めてのこのワッカさんの、ワッカさんの初めてのコース、行っちゃいましょう。この島から、じゃあいいっすか、そろそろやっちゃって、お待ちかねのこの初めての生配信新番組の進化が問われる一番緊張するところじゃないですか電話なんない瞬間、僕もう本当歩いて帰りますね、はい、明日広島でラジオの生放送あるんですけど、はい、歩いて帰ります。もうそれ出れないですよ生放送なんか、はい、この番組続きますように、まず1本いきましょう。じゃあ皆さん、ここからお待ちかねですよ、はい、電話いただけたらと思うんで、今予定が分からなくて電話できないってなんて方は後日お店に来てもらっても大丈夫ですし、まあ、今ね、マンボウがありますから、そうなんですね、7月11日まで、ね、時間的な縛りが、今だって夜は5時から7時までお酒を提供するんですね。そうです、お酒提供できるのは、まあ、でもうちお昼からやってるので、まあ、ぶっちゃけランチタイムからでも事前にいただければこのコースもご用意します。あ、なるほどね。お昼からじゃあお休みの時にお昼から飲めるって方も、はい、ぜひともこれ、はい、このコースいけると思うんで、それじゃあ行きたいと思いますよ。高カロリーコース予約果たして入るのか。さあ行きましょう。今から20分間、約話していきたいと思うんですけども、それでは今画面にこの番号をドンと、出しますんで、出た出しますんで、電話かけていただいてそしたら俺が出るんで、予約いただけるかと思うんですよ。はい、もう大体これがもうテレビとかだったらもう鳴ってるはずですから、これ、はい、さあこの自分の今このヒピ堂の生配信、今こう最初は100人ぐらい見てた生配信が今こう夜に眠くなったのかな、85人ぐらいに減ってますけども、さあこの、生配信しながら電話鳴るのか鳴らないのか、鳴らなかったら歩く以外で鳴らなかったらもうね続けられないんですよ、このこの番組を、この番組続けられないんですよ。念すべき1回です。すげえめちゃめちゃ。待って。来たよ。出るよ。はい、もしもし。普通じゃないですか。あ、わっかです。お。ヒッピーの動画を見て電話してくれてる。ありがとうございます。お。お。え、誰？え、レイチェルの彼氏？あ、違う、言っていいの、こういうの。レイチェルってあのレイチェル？お前、レイチェルのくん友達です、友達。ああ。あ、そうなの？あ、え、カイシロウさんの？ん？もしもし？うん。あ。レイチェル、え、じゃあそれは、じゃあワッカさんの、あ、ワッカさんに以上予約してくれてること、予約してくれるんですか。あ、今週の土曜日予約したいって、おお、何名で、あ、でも、今週の土曜日だったら2名までだと思うんですよ。そうですね、2名でいいですか。じゃあ、レイチェルの彼氏で撮っておきましょうか僕、じゃあ席確認するときに、あ、レイチェルでいい、レイチェルで撮ると、レイチェルで2名様で、コースは高カロリーコースでいいしかないですなるほどね、わかりました。あの、普通通りに行きますということで、普通通り、本当にワッカさんによく来られる。ああ、わかりました、わかりました。レイチェルさん、わかります。わかります、わかりました。そう、おそらく、うん、そうです、はい。いや、俺、ワッカさんによく来られるお客さんで、俺はレイチェルさんって聞いて、俺は俺で友達だと思ってたんですよ。あ、お互いに知ってる、お互いに知人がいて。でも電話いただいてありがとうございます。ややこしいですね。いや、嬉しいです。じゃあ、土曜日の、何日になりますっけ。土曜日は26ですか。6月26だ、はい、6月26の土曜日の10何時にしますか。
予約は大体10何時までやってますか。19時までのお酒の提供になるので、そうですね、で20時閉店になります。はい、19時までのお酒の提供で20時閉店になるんで、それまでに、うん、20時閉店になるんで、土曜日だったら、まあ、お昼からでも飲めたりしますよ。うん、うん、あ、お昼は違うか、飲めたりは違うか。お昼飲めますよ。あ、お昼飲めますか。何時にしました。あ、17時で、はい、わかりました。じゃあ17時に、レイチェルさん2名ということで受けたまわりました。6月26日土曜日17時2名さん、レイチェルいただきました。ありがとうございます。いや、すいません、僕ヒッピーっていう歌手やっております。よかったら歌聴いてやってください。あ、チャンネル登録した、ありがとうございます。はい、これからもどうぞごひいきよろしくお願いします。ありがとうございます。はい、ありがとうございました。はい、失礼します。よかったです。コースは2名ですか。はい、はい、コースは2名様からからじゃない、2名まだ、ね、まで、なんですよね、今はね、7月11日まで、ね、今の方は席予約ですね。お席予約を、はい、いただいたってことです。よくお店に来られてるというよく、はい、これを見られてね、はい、はい、でも今のところじゃこれを見てっていう感じの人は今電話鳴ってないっていうことでね、はい、いやー嬉しかったな。いや、びっくりしたね、はい、もうこれでもう僕は、はい、いつでも終わります。えって、マスク間に合わなかった。いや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 、ちょい、ほんと今この電話下に鳴ってるんで、よかったらかけてもらって、生でね、電話出させてもらって予約と取らせてもらおうと思ってるんで、よかったらチェックして、まあ、未来の予約とかでもいいですし、そうですね、まあ、後日来てもらうっていうのもいいんですけど、はい、今この電話でね、この絡めたらね、すげえ楽しいんですよね。はい、いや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 、でも嬉しいな、みんなが喜んでくれてるのが、うん、オペレーターが後ろに控えてますとか、電話したいって行きたいとか、はい、言ってますけどね。でも俺も普通にもう食べながらやっちゃっていいんすかね。いいですかね、うん、まあ、お電話ね、うん、お電話待ちながら、いや、ほんまに、これは短く感じる20分になるのか、長く感じる20分になるのか、いや、もうよくわかんないですね、これは。本当にめちゃめちゃ鳴ってほしいんですけど、これは20個はどう感じるかですね、うん、はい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 、いや、終わっちゃうか、おーっしゃこれもなんか友達とかの気がすんな。どうでしょう、出ますね、はい、おい、切れた、俺、なんか、いや、ちょ、もっと早く出ればよかったな。はぁ、え、でも、いや、今どうやって出ようって悩んだんですよ、今、はい、板電かもしれない、板電かも、いや、板電はないですね、はい、通話、おーしゃー、すぐ出ます。ありがとうございます、輪っかです。はい、え、私の、YouTube の動画を見てありがとうございます。あ、電話の声のイメージが違う。いやいや、私がヒッピーです。ありがとうございます、輪っかのヒッピーです。はい、うん、土曜日、おう、6月26、うん、うん、時間は何時からやってます、お昼は。お昼は12時から、12時からやってますよ、3時まで、12時から、15時まで、あ、15時まで、12時から15時までお昼はやってて、で17時から、19時まで、17時から20時までやってますよ。土曜日でしたら16時から、あ、土曜日でしたら16時からやってます。16時2名いただきました、ありがとうございます。差し支えなければお名前聞いてもいいですか。しおり、おお、しおりちゃんありがとうね、ほんまに。あ、ちょっと、もうしおりって名前の後にハートつけちゃった、本当に。はい、ありがとう。じゃあ、6月26日、土曜日、しおりちゃん2名で、一応電話番号聞いていい？あ、電話番号、俺言葉に線形さ、うん、ちょっと聞いていい？個人的にかけるけど、
それ断んなって断んなって言葉にしないでちょっと電話番号だけもらっていいですか。もう一回言ってもらっていい。いただきました。じゃあ6月26日の土曜日16時2名でコース、コースでいいですか。高カロリーコースでいいですか。ありがとうございます。高カロリーコース初めてやりました。ありがとう、しおりちゃん。ああ、頑張れよ。ありがとうね。うん、ありがとう。またお会いしましょう。はい、ありがとう。はい、失礼します。あの、ヒッピーさん、うちの奥さんの名前しおりなんです。嘘マジで。でいきなり、しおりちゃんって言われたから、うん、ええと思って。オーナーさんの、オーナーさんの奥さん、はい、僕の嫁がしおりって言うんですよ。おいおいおい、でもこれは俺の知り合いのしおりちゃん。もちろんそうだと思うんですけど、はいはいはい、だからそうは思っててもしおりってワードで個人的に電話かけるけとか言われると何みたいな感じになっちゃう。番号聞いてみたいなね。偶然が多いですね。レイチェルとかしおりとか。そうですよ、名前が重なるものですね。はいはいはい、そうなんですよ。いや、おもろいな。いや、で予約取ってますよ。今6月26日土曜日、はい、あの2組入ってる。2組ですね、素晴らしいですね。いやいやいや、でもこれはね、もうちょい来てほしいな。わかります。もうちょい絡みたいんですよ、皆さん。あの、質問でもいいですよ。もう電話で質問。そしたら俺もう電話で。あと5分って言われてる。あとほら、あと5分って言われてるから。なんかない質問とかでもいいから。どんどん敷居下がってるけど。来た。行きますよ。ありがとうございます。わっかです。ふみえさん。ありがとう。こんばんは。いや、期間限定じゃちゃいます。期間限定じゃ、いつでも1年後の予約でも取りますよ。はい、先になっちゃう。はい、いつ行きましょう。7月11日から15日の間で今考えてると。お店は日曜やってるんですか。もちろん、はい、日曜やってる。でもまだね、マンボウの最終日なんで2名以上の予約が取れないかもしれない。一人で来てくださる。いやいや、ありがてえよ、めっちゃ。あ、この時間だしね。あ、なるほどね。じゃあ、ふめさん、ごめんなさい。俺ね、説明不足だった。このコースが2名から以上みたいで、だって例えば7月11日に、1名でもいい？あ、1名でもカイちゃんやってくれるって。カイちゃんってもうどんどん仲良くなっちゃってるけど、はい、受けます。1名でも受けます。うん、あ、うんうんうん、それは可能です。うん。あ、OK です。そうだよね、そうだよね。じゃあこの時間だからちょっと友達に連絡取れないから、まあ、この7月11日の間に友達誘ってみると。で、まあ、とりあえず1名で予約してみて、友達が来れそうだったら2名になった時には、たお店にまたワッカに電話してくれたら、はい、いいと思います。代わり予約1名、はい、ありがとうございます。じゃあ、ふみえさんでいいですか。7月11日の日曜日、何時にしましょう、大体。お昼、じゃあ、ランチね、12時行きましょうね。12時で、じゃあ、ふみえさんで、じゃあ、ちょっと、番号だけちょっと、もらっとっていいですか？もう一回、お願いしてもいいですか？はい、いただきました。ありがとうございます。あ、フルネームいただきましょう。いいですか、フルネーム。あ、じゃあ上の名前だけ聞いておきましょう。
了解です、わかりました、いただきました、責任持って、ワッカのヒッピー受けたまりましたんで、電話で話すのね、いい、うん、うん、あ、そうなん、あ、なるほどね、タイムラグがあるんじゃん、うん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 、ほうじゃろ、うまそうやろ、いや、めちゃめちゃ美味しいよ、君の色、そうですそうです、はい、トミスキめちゃめちゃ、それまでが本当に美味しかったですから、はい、うんうん、いやありがとう、たの、いやでもほんまに楽しんでね、カイさんもなっちゃんも本当に最高なんで、うん、一人で来ても全然楽しめると思います、はい、うんうん、そう、何かあったらコリン出まして、うん、お願いします、カイちゃんお願いしますね、おっす、はい、すいません、お願いします、お願いします、ありがとう、ありがとうございます、はいはい、どうもありがとうございました、ありがとうございました、ありがとう、はい、あったかいな、みんなね、いやあったかいですね、あと1軒ぐらい欲しいね、8軒欲しいですね、1軒ぐらいね、いやいやチャット見てくれんかなとかね、あ、チャット見てくれんかな、なになになに、チャット、あ、通販どうなんやろうとかね、あったりするんでね、あ、まあでもいずれね、こういうのが、いやそうですね、まあ、通販ができるね、無線屋さんとかにあった時にそういうのがあるかもしれないですけど、あ、もうあと5分いただきました、もうあと5分、ちょっと12時は回ってますけどね、はい、土平日、土平日土平日の12時回ってますけども、うん、いや3組ご案内できますけど、いやいやいや、もう一組来よう、で俺の電話、起きた、ありがとうございます、わっかです、もしもし、その声はレイコさんでしょうか、あー、ありがとうございます、あ、ありがとう、先ほどちょっとお店の前にもね会いに来てくださって、うんうんうん、ありがとう、うんうんうん、7月の7月の3週目の日曜日は17ってことですね、あ、18か、あ、18の日曜だ、うん、18の日曜だ、うん、3連休のね、うんうんうん、3連休の中日かな、うん、多分、うん、どうする、17か18か19か、うん、どうよね、はいよ、717だったら時間とかも結構大幅に選べます、はい、うん、うん、あ、2人で、はい、ありがとうございます、夕方が、土曜日なんで16時から空いてますか、この、はい、16時から空いてます、もしもし、はい、うん、はい、あ、じゃあ16時から2名様で、はい、ありがとうございます、7月17日、土曜日の、16時から2名様ということで、上の名前も一応いただいてよろしいでしょうか、いただきました、はい、ありがとうございます、じゃあ、電話番号いただいてもいいですか、はいはい、もう一度よろしいでしょうか、はいはい、いただきました、ありがとうございます、じゃあ娘さんと一緒に来られるということで、ありがとうございます、はい、なっちゃん、じゃあかいちゃんよろしくお願いします、じゃあ、あ、すいません、コースをお伺いしておりませんでした、はい、高カロリーコースありがとうございます、はい楽しいうん、うん、いや、17日は2名以上 OK です、3人になっても4人になっても OK です、追加する場合何日前まで OK ですかっていうおっしゃってますけど、
でも早めがいいことには確かなんです、ね、そうですね、まあ、でも前日までだったらなんとか、あ、前日まで大丈夫ですと海志郎先生がおっしゃっております。わかりました。じゃあ、場所はもう分かってるってことで、あ、ありがとう。じゃあ楽しんでください。めちゃめちゃ美味しいんで、はい、ありがとうございます。はい、はい、おやすみね。はい、ありがとう。いやー、いいっすね。さあ、これで終わっちゃいましょうという指示来たんですけど、まあまあ終わる中でもまたちょっと迷って電話したいって言わなかったら、もうそれはそれで出ようかなと思うんで、はい、いやチェックしてもらえたらと思うんですけど、いやもうね、カイさん俺めちゃめちゃ不安だったんですよ。いや一番プレッシャーかかります。いや果たしてこの東京という地で、ね、その電話いただくことができるのかっていうのが不安で、はいはいはい、ここまで、ね、夜遅くまでこう準備してくださって、しかもすごいセッティングなんですよ。いやマジですごいですよね。もう本当僕こんなすごいことなと思ってなくて、そうそうそう、僕自身がちょっとびっくりしちゃったんですけど、でもこうやってなんかもうミュージシャンもそうなんですけど、一緒にこう飲食店の皆さんともこう楽しく上がっていけたらって思いながら、はい、お互いのご縁積みながら、だって、はい、海志郎さんがなんか僕のことをいろいろ SNS で、ね、お知らせしてくれたりしてたんで、はいはい、めちゃめちゃありがたいですし、もう僕自身もできる限りこの吉祥寺わっかあるぜっていうのをね、お知らせできたらって、こうやってお知らせできたことがめちゃめちゃ嬉しいんで、いやこんなに、美味しいご縁ありがとうございました。いや、とんでもないです。ありがとうございます。いやありがとうございました。ね、引き続き、また自分の大好きなお店とか、こういういろんな各地ね行けたらって思ってるんで、こういうお店行ってとかあったら嬉しいです。皆さんのコメントをねいただけたらと思うんで、でもこんな遅い時間平日に電話いただいたり、めちゃめちゃ嬉しかったです。皆さんどうもありがとうございました。いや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 、はい、いやいや、でもたくさんねチャットもいただきながら、スパちゃんも時にはいただきながら、って思うんですけども、楽しい時間あっちゅうまでございまして、どうでしたか、海志郎さん。いやもう、はい、最初本当にドキドキというか、うん、興奮しちゃって、うんうん、もうこうやってやっぱりヒッピーさんの、ねうん、なんていうんですかね、やっぱりこのコメントをちょっと見させていただいても分かる通り、うん、もう愛があふれる方たちばかりなんだなっていうのが、ヒッピーさんが愛がある方からなんでしょうね、はい、いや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 、本当に感謝だなと、うん、僕本当にこういうお仕事させていただくと、うん、ご縁って本当に大事だと思ってるので、うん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 、で僕がやっぱり心の中でちょっとこう大事にしてるっていうのが、やっぱり今こそ元気が必要なんじゃないかっていう、うん、でヒッピーさんの動画とか曲を聴かせていただいた時に、タグ付けで心の燃料っていう言葉があったと思うんですけど、もうぐさっと刺さりまして、やっぱ心の燃料って大事ですよね。僕はそれが僕らの手段としては、お酒とお食事というものでその心の燃料っていうものを転化させていただけたらなというのでやらせていただいているので、本当にこの今回のこの企画というか、お話を本当に振っていただいてというか、ありがたく感じました。いや皆さんにも感謝です。ありがとうございます。いやありがとうございます。もうこの海志郎さんの言葉でね、もう本当にこの一個一個の仕事に愛情を注がれて作られてんだなっていうのを感じましたし、もう味にね本当にもう具現化されてるというか表現されてるなっていうのを感じましたんで、もう味以上にすごい楽しさとか美味しさがなんかいろんなプラスアルファされてる、そんな素敵なお店って感じました。はい、はい、今日どうもありがとうございました。どうもありがとうございました。はい、ありがとうございます。そして皆さん見てくださってありがとうございます。まあ、何よりこうやってちょっと新たなこう予約とか取れたっていうのも嬉しいですし、ここからねどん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 こういう楽しいことができたらなと思ってるんで、皆さんお付き合いいただきながら一緒に、ワクワクできたらと思ってますんで、これからも、ヒピドを、そしてこの食べる生配信届け高カロリー、愛してくださればと思います。ということで今日はどうもありがとうございました。海志郎さんありがとうございました。ありがとうございました。なっちゃんなっちゃんありがとうございます。ありがとうございました。わー